デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。まず、作業を始める前に必要な工具を用意しましょう。必要な工具は、プラスドライバー、トルクスドライバー、ピンセット、そして静電希望して袋です。この工具を使って、カメラの交換を行います。最初に、ノートパソコンの底部にあるネジを外します。これにはプラスドライバーが必要です。ネジを外したら、底部カバーを慎重に取り外します。カバーを外す際には、無理に引っ張らず、クリーニング用のエアダスターで内部のホコリを吹き飛ばすことをお勧めします。次に、内部の部品を確認します。カメラは通常、マザーボードの近くに位置しています。カメラに接続されているケーブルを見つけ、ピンセットを使って丁寧に引き抜きます。ここで注意が必要なのは、ケーブルを引っ張る際に他の部品を傷つけないようにすることです。カメラを固定しているネジも外します。このネジはトルクスドライバーを使用して外す必要があります。ネジを外したら、カメラを慎重に取り出します。新しいカメラを取り付ける前に、交換するカメラが正しいモデルであることを確認してください。新しいカメラを取り付ける際には、まずカメラのコネクターをマザーボードに接続しますが、この作業は非常に繊細ですので、力を入れすぎないようにしましょう。コネクターがしっかりと接続されたら、カメラを固定するネジをトルクスドライバーで締めます。次に、底部カバーを再び取り付け、外したネジをすべて元に戻します。この際、ネジの配置を間違えないように注意してください。すべての作業が完了したら、ノートパソコンを起動し、新しいカメラが正常に動作するかを確認します。もし、この作業が難しいと感じる場合は、義務のない専門診断を提供していることを覚えておいてください。また、ご自宅での集荷と配達サービスもご利用いただけますので、電話不要、移動不要でとても便利です。修理前の見積もり提供も行っていますので、安心してご利用ください。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。